台風はなんで日本に向かってくる？風と高気圧が黒幕だった。台風ってなんで毎回日本をめがけてくるのだ。実は台風が自分で進路を決めてるわけじゃないのだ。黒幕は貿易風と偏西風、そして太平洋高気圧なのだ。最初は貿易風に乗って西に、次に偏西風で東に向かうのだ。そこに太平洋高気圧が壁みたいに張り出して日本の方へ導かれてしまうのだ。つまり台風は風と高気圧に流されるまま日本に来てしまうのだ。